おはようございます、スプライトライダーです。今日はソウ君、エリちゃん、マーミヤ君、ホーク君、ナイフ君、そしてアイちゃんと、計僕入れて7人で芋煮会をしていきたいと思います。さあ、待ち合わせの、二輪館まで一応着いたんですけど、ナイフ君はもう着いてますね。到着ですね。秋雨でね、芋煮会をちょっとしていこうかなと。秋雨の木の家っていうね、芋煮会とかバーベキューをするところなんですけど、そこで芋煮会をしていきたいと思います。早いな、どこ行ったんだ。おはよう。早いね。ゆっくり来ようと思って。ああ。足つき悪くないやつ。どこ行ってたんだ。おはようございます。暑そうだよ。かっこいい。強度のジャケットかっこいい。ああ、暑。うわ、みんな待とう。おはようございます。ソウ君は？私、給油するから早く出て。ああ、そういうこと。多分来ると思うけど。おはようございます。おはようございます。風大丈夫だった？右にこけても左にこけても大丈夫だから。いやそういう問題じゃない。私は痛くないけど、みんな大丈夫かな。うん、大丈夫。あとはソウ君、マミヤ君。マミヤ君はお腹痛い。お腹痛い。お腹タイム。マミヤ君到着。おはようございます。いや、大丈夫。ソウ君まだ来てない。ソウ君がまだ来てない。スパイダーマン。おはようございます。今日はスパイダーマンですか。でもこれ新しいやつ。あれは11高いやつ。買っちゃいました。買っちゃった。7万ぐらいしなかったっけ。さあ、みんな揃ったから、そろそろ行きましょうか。まずはよくベニマルモニワ店で買い出しです。外はブレ、暑いね。南に進みます。およそ300メートル先、右方向です。なんか28度ぐらい。ああ、今日20度まで最高気温上がるみたいね。上がりすぎだな。もう10月だよ。右方向です。あ、曲がれるね。あ、ちょっとね、芋煮っていうね、芋煮のしばらく気温じゃないな。完全にソウ君がスパイダーマンになってる。あ、これズボンも買うしかないって。そうだよ、ズボンもやっぱ買うしかない。あのピッチピチのやつアイテムしてる。え、ズボン買わない。左に欲がある。左方向です。だから入れそう。入れそうだね。入れそうです。うん、入れそうです。左方向です。左方向です。はいはいはい。あれ、みんなどこ？ああ、大丈夫ですよ。ヨークの標識があるはず。あ、マーミヤ君が勝った。あれ、信号から来たのか。信号曲がったの。いや、後ろ来てます。あ、そっちから来たのか。あ、やばった。テレレテテテ。もう店屋入ラーメンでいいんじゃないの。とりあえず腹ごしらえでラーメン。飯食いに行くのに。さあ、買い出し行こう。やっ
左左左でーす。左よいしょ。あーめっちゃネジ見える。動かない。もっと後ろ。もっと後ろ。もっと後ろ。届かない。秋湯久しぶりに来たな。秋湯といったらおはぎだよね。あー、はい、おはぎ有名だよね。午前中には売り切れると思います。うん、あー秋湯滝到着。ファイブ。うわあめちゃ混みだね。さすが三連休。ああいい匂いしてる。あ違う。こっちだ。到着。さあどこに止めよう。めちゃ混みだよ。到着です。ああ Thank you アンセアル。アプロコンボ。さあ、秋湯と秋湯滝見ていきましょう。銀杏がすげえ落ちてる。くっそ。あ、くそ。あ、やべ、食った。くっそ。あれくせ。なんで茶碗蒸しに入れるとあの匂いなくなるんだろう。いや茶碗蒸しに入れるからなくなるんじゃなくて身が臭いんだよ。身が臭いだけで中の実を剥いて種を干して、うん、ね、あの種の中身を食うんだ。中身が食うんだから銀杏の実は食えねえ。銀杏そのまま茶碗蒸しペッて入れてもダメだって。ダメだね。ダメだね。結構段差きたい。ああ階段じゃないよね、もはや。高順だわ、マジで。高順。あ、すごい。ふい。えい、おお。いいですね。あ、いい感じ。さて、秋湯大滝も見たんで芋煮会場に行きましょう。しばらく道なりです。電波が悪い。怖くなる。これだ。晴れてっかね。警備員さんいるからどっかに先導してくれるかね。目的地は右側です。お疲れ様でした。いいえ。うわ、めっちゃいる。軽車両専用7台はい。こっちだって。めっちゃいるな。車いっぱいだね。車やば。ここじゃないの。どこに行ったの。あ、はい。そこに7台入る。いや入らないと思う。入らないですよね。あ、そっちにあと2台止めろってことじゃない。到着。到着。はい、待って。 OK。 はいはいはい。そうですよね。ちょっとマーメイくんの横で。さあ、芋煮会だ。芋煮会だ。木の家。全然選手がすごい。わ、すげえ川。すごい綺麗だね。川入れる、入れます。ピシャピシャしたいね。泳げる泳げる。うん。あ、大丈夫。この中バスタオル入ってるから。お泳げるよ。皆さん、今日はお集まりいただきましてありがとうございます。そんな改まる。ツーリング含め、バーベキューと芋煮楽しんでいきましょう。乾杯。乾杯。イエーイ。